新東名を走っています。後方からパトカーが来ましたね。ただのパトロールか、業務上の移動って感じだな。実はこれは1台目で、じわじわじわーっと離れていきました。振り切ったと思った頃。はい、別のパトカーがピンポイントで合流してきましたね。むっちゃおとなしく走ってたけど、もしかして存在でマークされてる？カーオーディオでは懐かしのバッドアップルが流れていますね。むっちゃマークされてて草。こっちは首都高を WRX で攻め尽くしてきた帰りなんですよ。混んでる区間ではむっちゃおとなしく走ってる私を、なんかの罪で検挙することなんか、そこで何時間張っても無理です。あ、微妙に遅いトラックが第2車線にいるので、私左に行きますね。際どいことしてて草。木枠の3ワイド。テールランプが丸めではないですね。直四ハイブリッドの方なのでしょうか。ここで右に移りましたが、今振り返ってみたら、左からの追い越しに見えなくもない。しばらく経って事件が起こります。なんかむっちゃブレーキ踏んでるな。え？ちょっと遅くない？え？ハザードつけとこ。今なんか言ったか？いや何も聞き取れないんですけど、予想というか多分、左の軽バンの方が、スマホでも触ってたのかなと。いやマジで何言ってるのか聞き取れないんだが。この時間ずっと、私ハザードつけて様子見してるんですよ。新東名の第一車線って、寝落ち車線って呼びたいくらい遅くて逆に危ないんですよね。真面目に運転してても眠すぎてカックンってなって、何回か白線はみ出すと思います。とりあえず巡航速度まで加速しましょうね。軽バンの人はこのままドナドナされるのか、気分最悪すぎて草。というか後ろ危ねえなおい。こんなことが起きてたんですか、しっかり加速入れて正解でしたね。あれで接触してたら面白かったのに。警察にも無法運転にも慣れてると、イレギュラーが起きたとて、パニックって変な運転をしないで済みます。走行中の iPhone の操作、それがバッドアップルというわけですか。もうお前も捕まれよ。おまけです。新型の WRXS4 に登場し、C1 へ合流するところ。奥の方で赤いのが光ってますが、パトカーがゆったりと走っていますね。私的にはこの WRX 市場の方が、よっぽど特別なものでしたよ。ぜひお楽しみに。ではご視聴ありがとうございました。